はい、どうも、今日も元気に罵倒でやっていきましょう。ちゃんぽんでーす。ということでね。はい。まあ、真冬なんですけど、常夏少年かけると、真夏の休息ピポサルと、祭りっ子夏美やっていきましょう。ちょっとね、もう夏が恋しいんで、一足先に夏キャラを使っていこうかなっていう、そういった魂胆で今回撮っていきたいと思います。ということで。オッケー、ソニックレボリューションとディメンションブレイク。で、結構危ないですね、この編成。はい、気をつけて戦っていきましょう。とりあえず、かけるくんをね、なんとかやりたいけど、チャルのね、この、なんていうのかな。あれが結構やばいんで、チャルの妨害ね。なので、まあ。オッケー、とりあえず1貯めて、とりあえずね、このソニックレボリューション怖いんでね。オッケー、さあ強化弾が欲しい。あー、惜しい、当たんねえか。あー、マジか。オッケー。オッケー、ナイス。あーち、危ない。やべ、ソニックレボリューション打ってくれ。ソニレボ警戒で。オッケー。あ、でも起き上がりでソニックレボリューション打ってくるかな。ここはオッケー、勝った。危ねー。コンピューターのかけるはね、ソニックレボリューションめちゃめちゃうまいからね、マジで。あれ食らって HP が5割6割削れたコンピューターを数多く見てきてるんで、まあちょっと無理せずあんな感じでやっていきました。結構ね、なんかコンピューターのレベル高いんですよね、この試合。なので、おお、マジか、それ当たんね。とりあえず当てていく。アイスの強みはこれ。オッケー、これアイスの強み。危ねえ。ほい、よし、オッケー。オッケー、崖つかまりも見逃さない。お、危ね。オッケー、流れ弾当てていく。オッケー。オッケー。今のは4だ。
やばいな、結構コンピューターうめえわ。オッケーす。ソニレもなしだけど、ちょっとねチャルが危ないですね。重力コントロールとガチャメカコントロール持っている。でも 2P 落とすそうだな。後ろにいるの分かってたけど当てきれなかったな。いやどうしようかね。結構難しいな。ちょっと後ろ避けて。とりあえず一発、こう、OK。当たれ、OK。OK。遅いよ、弾。いやー、一発残ってんな。おこれ、ピンクおこれ。来た。あぶね。いやー今のはこだま。オッケー、クラッシュハリケーン。オッケー、決まった。よし、かけるの動画なのに結構長く撮ったな。まあそれほどコンピューターがハイレベルでした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。それでは、バイバイ。